価値観、価値観。違う、違う。お互い、お互い。受け入れる、受け入れる。理解する、理解する。警察の調査によると、最近ホームレスによる犯罪が増えているそうです。あなたはホームレスの問題に関わったことがありますか？プラスチックごみは環境に悪い影響を与えています。まずゴミを減らすことから始めなければならないと思います。私の大学では環境問題に取り組むためにゴミの分別を厳しくしました。あなたは学校や職場の人間関係に不満がありますか？価値観の違う人の考えを受け入れるのも大切です。ルームメイトと話してお互いに自分の悪いところに気づきました。日本語が上手だってよく褒められますが、自分はそんなに自信がありません。政府はこの国の社会問題に向き合っていないと思います。もっとしっかり向き合って解決してほしいと思います。アンケートの結果、日本に行った経験のある人の数は減っていることが分かりました。ペアワークの相手と日常生活の課題について話してください。日本の警察は逮捕について敏感ですが、アメリカの警察は日本みたいに反応しません。それはアメリカが逮捕されても有罪になるまで無罪だという考え方だからです。アメリカは銃社会なので、警察は危ないと思ったらすぐに何かしないと殺されるかもしれません。だから証拠がなくても逮捕できます。日本は銃社会ではありません。だから銃を隠し持っていることはほとんどないので、警察がこいつやばいかもと思っても証拠がなかったら逮捕できないのです。